大家好，我是 Yuna。 みなさんこんにちは、私は Yuna です。みなさん、ネットで買い物をするときにレビューは参考にしますか？私は必ずチェックして、口コミなどもある程度見て決めています。こちらは日本で一番影響力が高いグルメサイト、食べログです。お店を探すときはとりあえず食べログを見るというくらい日本人には馴染みのあるサイトです。食べログの評価は5段階で評価され、最高は5です。こちらはとあるお店のページですが、これを見てこのお店の評価は高いと思いますか？それとも低いと思いますか？実はこの 3.5 という数字、これは評価が高すぎて予約が取れないお店なんです。こちらは食べログ公式が公表している点数の分布図です。これを見てもわかるように、ほとんどのお店が 3.5 未満で、 3.5 以上のお店はなんと全体の 3% ほどしかないんです。つまり 3.5 以上になると、美味しさ、サービス、コスパ、マーケティングなどが優れている超有名店になります。そしてもっと言うと、4店以上のお店はミシュランなどの超高級店がほとんどです。つまり超高級店以外で4店以上を目指すのは非常に難しいということです。このように日本では飲食店のレビューや商品レビュー、または満足度調査などの評価について、他の国と比べて点数が低くなる傾向があります。それはなぜなのでしょうか？考えられる理由としては、次のようなものがあります。 1. 頑張りを求める日本人の気質。まずは日本人の気質です。常に改善点や反省点を見つけて頑張りを求める気質があることから、5段階評価の一番上の5はわざと選ばない傾向があります。つまり5というのは、どんなに頑張って改善点を探しても何も言えることがないという、まさに完璧な状態の場合にしかつけようとしないのです。実際に素晴らしいお店だけど、もっと上を目指していただきたいので4をつけておきます。美味しいし接客も完璧だけど、自分の期待を上回らなかったので4のような、少し理不尽なレビューもたくさんあります。日本人にとって4というのは十分に満足しているという意味であることがほとんどで、周りの人におすすめできるレベルであると言えます。ただ満足できるものを提供できる人に対しては、今の状況に満足せず、さらに上を目指してほしい。だから5をつけたレビューを見て、向上心が失われてしまわないように、あえて最高評価はつけないでおこう。こういった心境が日本人の中には存在していると言えるでしょう。 2.3 が基準であるという価値観。もう一つ考えられる理由として、3が基準であるという価値観です。日本では小学校の時から通信簿というものが先生から渡されます。この通信簿は3点を基準に考えて、良ければ4点、かなり優秀で非の打ち所がなければ5点という感覚になっています。つまり日本人が5段階評価を見ると、文句を言うところはないけれど、かといって目立っていいところもないという場合には、3をつけるものだと考える傾向にあります。皆さんが5段階評価の3を見ると、これは大きな問題があると感じるかもしれませんが、日本人は、あ、ものすごくいいわけではないけれど大きな問題もない感じなんだねと、むしろ悪くないとプラスに捉える場合も多いくらいなのです。日本企業の社員の評価などでも S、A、B、C、D が一般的で、真ん中にあたる B を軸とします。そして成果を上げた場合は A、 成果が出せなかった場合は C というように振り分けます。よっぽど優秀でないと一番上の評価を得ることはできません。
このような環境からも影響していると言えるでしょう。紹介したように、日本では5段階評価の3を基準に考えるので、5が基準で減点方式を採用している国と比べたときに、双方の認識のギャップが生まれてしまうリスクが出てくると思います。例えば、海外の人が日本の飲食店や旅館などの口コミサイトを見たときに、5段階評価中3だったとします。数字だけ見ると、低い、ひどいところなのかな、と思うかもしれませんが、それは特段評価が低いわけではなく、特に悪いところがなかったので、基準値の3と評価している可能性が高いです。冒頭では、食べログの評価基準を紹介しましたが、これはあくまで日本基準の点数です。これをグローバル基準で考えると、おそらくプラス1点をするとしっくりくると思います。3.5 なら 4.5。他にも有名サイトで Amazon がありますが、これも例に漏れず、日本では評価を低くする傾向があるようです。例えば、とあるスピーカーの商品レビューを各国比較してみたところ、アメリカ、イタリア、イギリス、オーストラリア、カナダは5が圧倒的に多い中、日本だけは平均でも4以下になっています。アメリカ人の商品レビューでは、音楽やラジオを聞くには不満があるが、それ以外の機能面ではバージョンが進むごとに確実に良くなっている。と足りない点にバランスよく言及しつつも全体的に改善されているので評価は5となります。これが日本人の場合は音源が改善されとてもいいモデルではあるが USB 給電じゃなくなったので残念なので4となっています。日本では欠点があるのでそこを改善すれば5にしてあげるという姿勢です。1点の差ですが、全く真逆の評価姿勢です。なので、Amazon の場合もグローバル基準で考えると、同じくプラス1点する必要があると思います。いかがでしたか？今回は日本人がつける評価が低い点についてシェアしました。日本人のレビューを見る際は、とにかく自分たちよりも厳しい点数をつけているんだ。という感覚で見ることをお勧めします。評価が3の商品を見てこれはレビューが低いからやめておこうと買うのをやめてしまった商品が実はものすごく便利なものだったみたいなこともあるかもしれませんよ。もし日本のサイトのレビューや口コミを見る際はぜひ参考にしてみてくださいね。それでは今日の動画は以上です。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。